日は久しぶりにあったかいので釣りに来てみました。佐久島です。餌は10月ぐらいに買ったちくわをずっと冷凍してたのです。これでこの引いている海でカサゴちゃんを狙いたいと思います。反応が何もないです。大変なことに仕掛けを持ってくるのを忘れてしまった。あと1個の命だ。この1個の命で釣れるでしょうか。考えてください。シンキングタイム。今まだ当たりがありません。そんな状況です。
これラストです。よし、頑張れ頑張れ、ひなた。ちょっと今日やばいかもしれない。ああ、うわ、最悪。波かぶった。なんか今日本当にやばいかもしれない。終わったもしかして。終わった。これ流れてくる。もう終わり？あ、ちょっと。音なくなったけど。見ましたか今釣れてたの。悔しい、落ちちゃった。だが逃がさない。今日は一匹釣るまで帰れませんだ。やっと釣れた。1個だ。何センチ？あらららら、あらららら、落ち着きなさい。うん、持って帰れる大きさですね、これは。イエーイ。今日の晩御飯にしたいと思います。よいしょ、よし、なんとか一匹ゲットできてよかった。いることが分かったからやる気は出てきた。完全に持っております。大物だ。ご覧ください、あの夕日を。見えますでしょうか、あの夕日が。もうこんな私なんてどうでもいいので、夕日でも見ててください。ご覧ください、この夕日を。いや、いいですね。果たしました。4ヶ月前のちくわで魚を釣れるのかという任務でした。無事釣れました。ぜひ相当のおバカちゃんだったのでしょうか、それとも普通に釣れるのでしょうか。この辺は1匹しか釣れてないので分かりませんけども、釣れたので嬉しいでございます。ちなみに仕掛け、お魚1匹に対して2個だけしました。しょうがないですね。それがあの時、夕日が綺麗だな。
今週も見てくれてありがとうございました。ひなたと時々ヒント時々釣りバカニッシーでした。来週もよろしくお願いします。はい、佐久島の夕日は本当に美しいです。見てってよ。わあ、王様の椅子だ。今日のおまけでした。